はじめまして、ゆずきゆかりです。はじめまして、ゆっくりです。ゆっくり実況動画を上げるのは初めてで、不慣れな部分もあると思いますが、生温かく見守ってくださると助かります。またウプ主はオルを完全に把握しきれていないので、アドバイスをいただけると喜びます。前置きも終わりましたので、早速やっていきます。今回は、ナーを使ってトップをやっていきます。このオレンジ色をしたふさふさ毛玉はフリーで使って以来、ウプ主のお気に入りチャンプとなりました。何を言ってるのかわからないですが、めちゃくちゃ可愛いんですよ。プレイ中だと言うのに癒されてしまいます。そうこう話してるうちに試合スタートしてるよ。おっと、いけませんね。集中します。ミニオン出撃まであと30秒。ミニオンが出撃しました。ミニオンがやっと到着。何事もなくレーンスタート。気になる対面は、ダリウスだね。ぐぬぬ、ダリウスには苦い思い出しかないので、あまり相手にしたくない相手ですね。スキルコンボでフルボッコにされたんだっけ？はい、本当に強かったです。ですが、今回はスキルの届かないところに陣取っていきます。Q でダリウスを狙っていきます。たまにチキンすぎてラストヒット取り逃してるね。プレイ中に、今の取れたって思いながらやってますが、急に前に出てくる動作をされるとつい、もうトラウマになってるのね。これです。このスキルが厄介で引き寄せられてしまいます。おまけに出血までもらってるね。危ないところでした。味方のピングがなかったらデスもらってたね。たまに、レーンに、夢中でマップを見るのを忘れるんですよね。今度からはちゃんと見なくちゃね。気をつけます。ファーストブラッド。レーンが押され始めたね。若干放置してしまいましたからね。次が来る前に処理しましょう。ここら辺で勝負しに行きます。スキル外してるよ。次は当てます。
敵を倒しました。敵を倒しました。なんとか定位置までレーンを戻せました。お互いに倒されていないしいい勝負してるね。味方がキル稼いでるから若干有利かな。はい、この調子でいきましょう。何かいたね。ちょうどガンクシに来たので小学草むらから出てましたね。敵を倒しました。今更ですけどパンテオンでサポート始めてみました。今まではジグなんかで見ることが多かったような気がするけど、どうなんだろうね。パッシブやスキルが強力ですからね。空まで飛ぶくらいですし。人間技じゃないね。敵を倒しました。味方の活躍でボト側は完全に沈黙してるね。上手い人の陣からは逃げ切れませんからね。こちらもレーンを押し上げて圧力をかけていきます。相手もキルが取りたいのか積極的に前に出てきてるね。逆にキルを取りたいのですが、もう少し減らさないと返り討ちに遭いますからね。リーシンのピングゆかり3援護。ぐぬぬ、逃げられました。位置が悪かったし頑張ろう。なんか余裕見せてるけど。無視です。相手にしません。絶対に返り討ちに遭うので無視です。相手にされないダリウスであった。そもそも、痛いけな小動物相手に大人げないんですよ。動物愛護団体に通報者です。いやいやいや、十分危険動物だから。何のことですか？ごまかしてもダメだからね、ゆかりん。わかりましたよ。ここでリコールして装備を整えましょう。キリングスプリー。
味方がタワーをここでやっと1本目のタワーが折れたね。そうですね。こうして動画で見返してみると、結構レベルが上がってから試合が動いてるのがわかりますね。メガナーになったついでに、どのくらいダメージが入るか試してみます。あわわわ。見事に返り討ちにあったね。相手の方が先にクローノを完成させてるのか、ダメージがすごいですね。味方のダブルキル、もう勝ちが確定しつつある中、何の活躍もできてないね。別に、このゲームは、チームで勝利するのであって、一人で俺プレイするゲームではないですからね。でも、もう少し、動き方やアイテムの購入は考えた方が良さそうですね。おっと、ダリウスが味方のリーシンと戦ってますね。アシストしに行きます。うまくいったね。ちゃんと助けることができました。この時点で、キル差もかなりついたので、勝利は目前です。アンストッパブル。味方がタワーを破壊しました。敵を倒しました。アンストッパブル。味方の追加キル。敵をもう一つ倒しました。入ります。味方がタワーを破壊しました。
ここでお相手が降参。あまりいいところがお見せできませんでしたが、この動画はここで終わりです。また時間があれば投稿していくつもりなのでよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。